ていきますね。お願いします。お願いします。綺麗に仕上がりましたね。そうですね。これで朝も楽ちんになりますね。そうですね。もうサラサラです、ね、朝あんまり時間ないですか、平山さんは。朝弱いですね。弱いです。一緒です、ね。本当起きれないんです。あ、本当ですか。一緒です。朝走ってますか。あ、本当に同じです。メイクってどれぐらい時間かけますか。メイクも最近5分ぐらいです。お、早いですね。私メイク5分ぐらいしかかんないんですよね。あ、すごい。でもそれしかかけられないっていうのがあるんですけど。それでもギリギリみたいな。そうですよね。一番あのメイクってまつげかかりませんか。時間かかりますね。かかりますよね。なんかこうビシャッとついちゃったら急ぐとかみたいな。落とすのも一番時間かかるところなんですけど、なんかで割と上げた割には昼間とかってなんか下がってきたりとかしますか。ね、しますね。なんか、一回あげますね。お、途中でお昼食べ終わった後とかにもう一回ビューラーであげてとかってやりますね。なるほど。じゃああれですね、その時間さえ短縮できれば結構いいですね。そうですよね。あと、まつげパーマとかってされたことありますか。ないんですけど、すごい気になってたんですよ。あ、気になってました。はい、あれすごいいいですよ。え、でもなんか傷んじゃったりとかってないんですか。あ、それすごい、あの、あ、結構そういう声聞くんですけど、実はビューラーで何回も上げる方がまつげって抜けたり切れたりするんですね。へえ。こうやって上げてる時抜けたりすることないですか。あ、でもなんかポロポロ取れてる感じはしますよね。そうですよね。あと特に一回つけてから昼間また上げるとすごいこういう角度がついちゃって、あ、ガクンってなります。なります。しますよね。あれでまた傷んじゃうんですね。あ、そうなんですか。だからもしできるんだったらそのパーマも1ヶ月1回ぐらいしかかけなくてもまつげパーマって続くので、生え変わりが1ヶ月なんですけど、まつげ、だから1ヶ月に1回してあげた方が毎日のビューラーよりは綺麗に保てますね。へえ、そうなんですね。うちにちょうどまつげパーマで始めたのって聞きましたかね。そう、さっき見てたんです。あ、見てますね。え、これいいですよね。そう、これいいんですよ、すごく。うちもやったんですけど、またやってもらいに行こうかなとちょっと思ってますけど、これは今あの会員のキャンペーンっていうのがやってて、はい、そう、あの会員費っていうのが1050円いただければ、毎回その会員価格とできるんですね。こっちなんですけど、今会員無料で入れるんですよ。へー。そう、無料で入れるキャンペーンやってて、はい、で、まあ、同棲さんって興味持っていただいてるんだったら、そのちょっとお得な時に始めてみたらいいんじゃないかなと思う。平山さんみたいな常連の方とかは、まあ、新しいメニューっていうのはちょっと気になりませんか。なりますね。で、できればその平山さんみたいに前から来ていただいてこう信頼がある方にちょっとしていただいて、で、感想っていうのを聞きたいんですはい、ぜひぜひ。そう、あの、ね、こう新しく来る方っていうのは前から来ていただいてる方で先にちょっと体験してもらいたいんで、うん、で、どうせだったら無料の時にできませんか。いいですね、すごくいいです。うん、やりたい。で、お時間は1時間でできるんですね。そんな。そう、もう1時間で終わっちゃうんで。え、どんな感じになる、座るの。寝ます。寝るの。完全に寝て、あの、ハブ&ラグの方でやるんですけど。そうな、行ったことなかったのよね。そうですよね。見てみたいなと思ってたから。大人な感じになってる。へちょっと寝て、で、ここにこうヒューってロットをつけてですね、こうマスキを薬でこう貼り付かせていくみたいな作業で。シャンプー台とかでやるの。そうですね。でもこういうのじゃなくて、本当に完全にフラットって夢ちゃんって聞いたことありますかね。何かしら。ちょっとあの最新機械なんですけど、はい、自動でビーンってこう、へー、ベッドみたいね。そう、そうです、そうです。で、本当に照明もちょっと暗くなってるんで寝ちゃう方が多いんですけど。あ、寝ちゃ
ゃうわよね、本当に。こんな感じで山さんが寝てる間に全部まつげ上がってますんで。すごい、ぜひぜひじゃあ。今あの、ちょっと空いてたんですよ、さっき確認したら。本当。やっていきませんか、あ今日。いいですね、ちょっとやりたい。ね、時間もあるし。ね、1時間長いしようかな。そう、うん、あとは、お茶してます。お茶します。じゃあちょっとあの連絡しておきますので、はい、よろしくお願いします。